おはようございます。ももチャンネルです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はアロエストリアツラの苗が手に入りましたので、プランターに定植していきたいと思います。ストリアツラは丈夫なアロエで、南アフリカのカルー地域南部の山の頂上に自生する品種になります。アロエ科アロエ属の多年草で、日本ではヤシアロエとも呼ばれることがあります。最近ではおしゃれ系のインテリアショップ園芸店でも見かけるようになりました。暑さ寒さに強く、アロエでは珍しく鮮やかな黄色の花を咲かせます。温暖な地域では都外で冬越しできるので、ロックガーデン、ドライガーデンなどにも、アガベやユッカなどにも相性が良く、ぴったりな植物になります。成長すると茎が伸び、風情のある姿になります。今回も実際にプランターに定植しながら、育て方も含めた5つのコツについてお話ししたいと思います。1つ目のコツ、生育環境です。南アフリカ原産の原種アロエですので、日照を好みます。暗い場所で水を与えると徒長して姿が崩れやすいので、屋内で育てる場合もなるべく窓辺に置くようにしてください。2つ目のコツ、耐寒性です。耐寒性も強く、マイナス7度程度まで耐え、丈夫なようです。庭植えでも十分楽しめるアロエになります。真冬では生育が止まり、休眠期となりますので、湿った状態での低温はやや苦手で、12月から3月ぐらいまではほぼ水やりを停止し、乾燥気味に管理するといいと思います。3つ目のコツ、夏の管理です。春から秋の温暖期、特に夏の高温期に成長が盛んになります。他の多肉植物と違い、暑い時期に肥料と水を多めに与えると早く成長することができます。4つ目のコツ、肥料です。肥料はほぼ必要はありません。与えるなら春秋に有機肥料を与えるようにしてください。5つ目のコツ、増やし方です。増やし方には挿し木と株分けがあります。挿し木は成長期5月から6月が適期になります。気温が安定し、日照時間が長くなると切り口から新しい根の成長が促されます。健康そうな太い茎を切り、切り口を数日間乾燥させてから赤玉土などに刺すようにしてください。株分けはやはり5月から7月が適期になります。親株から子株を分離し、根がついていればそのまま定植ができます。根がついてなければ切り口を乾かしてから定植するようにしてください。定植してから数日待ってから灌水するようにしてください。今回植えるストリアツラになります。裸根になりますね。このようになります。木立アロエの小型タイプのような葉をしてます。この辺りですと幹が木化して脇芽が出てくる可能性もあります。または根付いてから成長が始まりましたら、半分ぐらいで剪定して胴切りも行ってみたいと思います。それでは定植します。それではストリアツラの定植をしていきたいと思います。今回用意するものについてお話したいと思います。まずプランターです。5号鉢を用意しました。こちらが植えるストリアツラの苗になりますけれども、これに対してかなり鉢は小さくなりますが、水の管理を考えると早く乾燥するように小さめの鉢を用意しました。そして用土になります。こちらが赤玉の小粒、そして鹿沼土、こちらが市販の元がいの培養土になります。この3種類を1対1を混ぜて用土を作っていきたいと思います。そしてこちらがストリアツラの苗です。高さが40センチあります。このような感じですね。根はこのような感じです。そして名前が分かるように名札をつけます。かなり頭が大きそうですので、風に振られて倒れてしまうことを考えて、こちら支柱を用意しました。こちらは梅の今年伸びた新枝を剪定して支柱として使っていきます。それでは定植していきたいと思います。それでは培養土を作っていきます。こちらが赤玉土小粒になります。そしてこちらが鹿沼土になります。
こちらが市販されている元肥入れの培養土になります。これを1対1対1で混ぜていきます。混ぜます。根腐れの原因になりますので排水性を取るようにしてください。こちらが5号鉢になります。中にスリットが入っているタイプになります。こちらに用土を3分の2ほど入れます。はい、こんな感じです。そしてこちらがアロエのストリアツラになります。こちらを定植して用土をかけます。かなり頭が重いので倒れやすいと思います。粒が大きいので棒などでこのように周りを刺して安定させるようにしてください。縁を叩いてもいいと思います。用土をかけます。そしてこちらで支柱を立てます。根付いて安定すればこの支柱は取ってもいいと思います。年内いっぱいは支柱を立ててこのまま育てていきたいと思います。こちらの鉄芯入りのビニール帯で誘引をしていきます。何が植えてあるのか分かるように名札を刺します。このように植えることができました。一つ大切なことなんですけども、定植しましたら1週間ぐらいは日陰で管理するようにしてください。灌水はその後に少しずつ与えるようにしてください。以上でアロエストリアツラのプランターへの定植が完成いたしました。今回もプランターに定植しながら育て方も含めた5つのコツについてお話しさせていただきました。1つ目のコツ、生育環境です。南アフリカ原産の原種のアロエですので日照を好みます。暗い場所で水を与えて育てると徒長して姿が崩れやすいので、室内で育てる場合もなるべく窓辺に置き日に当てるようにしてください。2つ目のコツ、耐寒性です。耐寒性も強く、マイナス7度程度まで耐える丈夫な植物になります。庭先で十分楽しめるアロエになります。真冬では生育が止まり休眠期となります。湿った状態での低温はやや苦手ですので、12月から3月くらいまではほぼ水やりを停止し、乾燥気味に管理するといいと思います。3つ目のコツ、夏の管理です。春から秋の温暖期、特に夏の高温期に成長が盛んになります。他の多肉植物と違い、暑い時期に肥料と水を与えると早く大きくなるようです。4つ目のコツ、肥料です。肥料はほぼ必要はありません。与えるようでしたら春秋に有機肥料を与えるようにしてください。5つ目のコツ、増やし方です。増やし方には挿し木と株分けがあります。挿し木は成長期5月から6月が適期になります。気温が安定し日照時間が長くなると切り口から新しい根の成長が促されると思います。健康な太い茎を切り口を数日間乾燥させてから赤玉土などに刺すようにします。株分けはやはり5月から7月が適期になります。親株から子株を分離し、根がついていればそのまま定植できます。根がなければ切り口を乾燥してから定植するようにしてください。定植してから数日待ってから灌水をするようにしてください。このように現在高さが60センチぐらいなんですけれども、大きくなりましたら10円にして寄せ植えとして楽しんでいきたいと思います。この後の作業ですが、1週間ほど日陰で管理してから灌水を徐々に多くしていきたいと思います。今年は植えたばかりですので、屋外でなく室内で冬越しをさせたいと思います。また来年になりましたら胴切りして上部を挿し木として、そして残った茎から芽が出る様子もお届けできればと思います。今回はアロエストリアツラのプランターへの定植についてお話しさせていただきました。チャンネル登録、そして高評価をしていただければ励みになります。よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。